札幌医療リハビリ専門学校作業療法学科夜間部のオンライン国試対策動画夜の国試の時間です。今回は54回国家試験から午前の専門分野を解くその2をお送りします。午前の第11問目から20問目までを基礎知識を確認しながら見直してみましょう。解説は夜間部専任講師が務めます。
次回は54回の午前21問から30問までを解説する予定です。日々の学習にお役立ていただければ幸いです。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。